どうも、サモリです。石組みレイアウトを撤去してとりあえず流木を置いたんですよ。それで数日観察してたんですけど、古代魚のいるポイントは土管の方、こっちが3割、そして以前から好きな場所のところ手前ですね、ここが3割、そして泳いでたのが2割、木の周辺は1割ぐらいかな。あとは出現ポイントほとんどなかったです。たまにヒーターのとこ行ったり手前にいたり。これから流木をちゃんと設置するんですけど、この後レイアウトが完成したら古代魚がどのような行動をとるのか、また楽しみです。流木はね、ここにつけてます。ちょっとここに、これ向きですね。今回真ん中レイアウト。あ、ここに隠れるポイントができてる。あれ、ちょっと2本で2つセットで対角線で、わからん。ちょっと照明がうまく当たんない。これを大事にするか。アーチ状にしよう。パパン、座りがいい感じ。わかる？暗くない？あとは植物たち、あ、植物たちをあしらいます。お、普通だ。さらに、ちょっと、よいしょ。ソリウム、後ろほとんど見えないか。ここ7、でここあしらう。これ腐ってるやつどうですかね。ちょっと見えないんですよね。どうですか。普通だな。若干ね、左寄りになってるな。ちょっと全体的に後ろ下げます。全体的に後ろ下げて前にスペースを。状態がよろしくない。よいしょ。状態がよろしくない。よっしゃ。もうこれでいい。土管をね。お、古代魚。お前そこばっかりだから。で、これもちょっとずらそう。隠れてる。いい。土管はここ、これで、あ、また腐った。これでね、隠れ家がたくさんできたよ。よし、これで流木の後ろが隠れ家になりました。奥にいますね。奥にいる。隠れてます。後ろにもスペースがあって行き来できる感じになってます。隠れ家になってます。あら、
と見張ってちゃダメなんですよ。監視カメラ体制じゃなきゃダメです。うちの古代魚は人の目を嫌う傾向にありますね。以上、流木レイアウトでした。ありがとうございました。ちょっと監視カメラに行きます。